アイフリーの闇です。パワーステのポンプからですね、音が出てます。多分こういう音がする前に小さな音がすると思うんですけども、この車両は1型です。年式的にもですね、こういうことが起きてきますんで、早めに、修理交換をお願いします。それではまた。